半分入れますね。ちょっと強火にします。はい、どうもです。まあ、いや、僕は料理のお兄さん、リュウシなんですけども、そろそろね、料理研究会通報されそうもだということでですね、縁も竹縄になってきたので、締めのね、締めの料理を作ってきたんですけど、と思うんですけども、今回締めの料理なのに包丁もフライパンも使うんですよ。今回の見どころはですね、私料理研究家酔っ払ってても締めの料理をちゃんと作れるのか、ここに注目していただきたいなと思います。リュウジのバズレシピ。はい、じゃあですね、材料説明いってみたいと思います。今日はね、本当に美味しいもの、まずアボカド、熟れたものを使ってます。これをね、1/2個ベーコン 40g、 ブラックベーコンのものを使ってますけど、まあ、別にスライスでも全然平気です。旨味をね、加えるんで、旨味と食感を加えるんで入手してください。これは卵2つ卵とじのね、なんだっけ、アボカドベーコンエッグドゥンです。さっきこぼした氷が足元に、ちょっと最近炊いてなくてすみません、本当にもう砂糖のご飯の回し物ではないです。ものすごい使ってますけど、最高に美味しい勝利の丼、アボカドとベーコンと卵が美味しいから当然美味しいだろうっていうようなパワープレイをしています。すごい、これね、これまあもう3分で割れましたね。でそうするとね、熟れたアボカドだとね、こうやってね、皮がね、バナナみたいにむけるんですよ。ほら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 、すごい綺麗に向けるんですよ。綺麗だろ、アボカドなんだぜこれ。あとはまあ丼にした時に美味しそうな感じでね、カットですね。まあそんなにね、大ぶりじゃなくてもいいと思います。はい、一口一口当たるぐらい、こんな感じで。はい、ベーコンです。ベーコンもね、結構太いので、3等分ぐらいにして、ちょっと肉感残してもいいかなと思ったんで半分に切って、でこれを3等分にしますね。アボカドちょっとちっちゃいぐらいですね。あれに卵ね、トンコネを小さじ1、ちょっと少ないです。なんかのね、なんか料理漫画に書いてある、小さじ1。マヨネーズがね、割とね、混ざりにくいんでね、よくね、混ぜてあげてください。よーく混ぜてね、色味が見えなくなるぐらいまで溶きましたね。はい、今はね、フライパンでね、タタタタッとやって OK ね。さあ、僕はもう火を使えるのか、ちゃんともう火を使えるのかっていうところでございます。はい、ちっちゃめの、ちっちゃめのがいいです。オリーブオイル大さじ1、ね、まあ、これはもう大さじ1っていう概念でいいです。ベーコンね、まあ、サクッとサクッと炒めてください。普通にカリカリのベーコンにしなくても全然美味しいので、で、サクッと炒めたらアボカド、今炊き上がりましたので、ここでご飯をスライディングさせて、申し訳程度の愛情を込めて肩ちょっと整えていきますね。ここでね、お塩ね、少しね、下味つけてあげるといいです。弱めの中火ぐらいなんですけど、卵、ね、半分入れてちょっと混ぜます。もう半分入れますね。ちょっと強火にします。これぐらい、これぐらい、これぐらいになったらもういいです。はい、半熟がうまいのでこうやってご飯に持っていきましょう。はい、卵はね、あんまりね、固くしてしまうとね、あれがあれになっちゃうので、もう3年ぶりぐらいに作りましょう。これあんまりね、火を通さないうちにご飯に乗っけていただいて食べるのがいいかなっていうことですね。黒胡椒をかけていただくと非常に味が締まってね、美味しいんでね、ベーコンエッグアボカドの完成です。はい、それでは食べていきたいと思います。いただきます。よし、待ってろよ。いただきます。いただきます。うまいね。アボカドうまいじゃん、エッグうまいじゃん、ベーコンうまいじゃん、結果うまいじゃん。美味しさってね、足し算なんですよね。引き算もあるんですけど、圧倒的に足し算の方が強い。あ、うまいな。ゴールドフロップに染みたる。うわ、好き。アボカド油分がね、非常にあるので、うん、初期のレシピなんですけど、初期の俺めっちゃうまいもん考えるなっていう感じですね。こ
これはね、非常に食べ応えがあって美味しいですよ。味変感覚じゃないでしょ。味変っていうと、もう多分タバスコかラー油しか使ってないと思うんですけど、タバスコとラー油大好きなんですもん。いただきます。なくなったそれが、タバスコのスパイシーさが加わると、もう本当にね、どうなってしまうのかっていう。控えめにしときますからね、これ次の撮影分なので。冷たいハイボール飲んでると、あったかいもんめっちゃうまくなりますね。ハイボールは調味料と言っていいんじゃないかな。もう一回垂らして食わさせて。うん、全人類に食べさせたら争いは終わる。ぜひ皆さん作ってください。ということですね。今日は僕もまあ結構、まあ感じ的にはね、まあなかなかいい感じになっちゃってます。まあでも皆さんね、料理が美味しそうだなってとかっていうことを思ってほしい。酔っ払ってるのは別に僕の趣味なので、酔っ払わないと料理しちゃいけないとかじゃない。お酒飲めないけどって全然飲まなくていいですから、全然。もう麦茶とこれ合うなとかってめっちゃいいと思います。ということで皆さん、ぜひやってください。